三流大卒の偉大なお話が聞きたいな。同僚の本田さんが重要会議の最中に俺の耳元でそう囁いた。ハーバード大卒が自慢の本田さんは、俺が地元の公立大卒なのを散々バカにしてきた。同席している取引先にはアメリカ人が数人いる。本田さんはその人たちの前で英語のスピーチをしろと突然言ってきたのだ。ネイティブの前で英語のスピーチなんて俺にはできないと思っているらしい。だが俺は、皆さん本日はお越しいただき誠にありがとうございます。俺が口を開いた瞬間、本田さんは目を見開き、驚きの表情になった。俺は母と母方の祖父の3人で暮らしている。祖母は俺が生まれる前に亡くなり、父はまだ俺が幼い頃に浮気して出て行ったそうだ。母曰く、あんなクズと別れられてせいせいした、とのことだが。まあ、俺としても浮気性の父親なんて最初からいない方がマシだ。それに、父がいなくても俺は全く寂しくなかった。というのも祖父が俺にとって父親の代わりだったからだ。祖父は厳しくも優しい人で、忙しい母に代わり俺を育ててくれた。長期休暇になるとアクティブな祖父は俺をいろいろなところに連れて行ってくれたし、祖父のおかげで寂しい思いをせずぐれることなく成長できたと思う。しかし俺が高校2年生の時のこと、突然祖父が倒れてしまった。原因は脳梗塞。幸いにも一命は取り留めたが、後遺症で右半身が思うように動かなくなってしまった。当初俺は県外の大学へ進学しようと思っていたのだが、祖父の介護をするために急遽地元の公立大学へ進路を変更。成績はまあまあ良かったので、担任は俺の進路変更をとても残念がっていた。だけど忙しく働く母は祖父の介護なんてできない。施設を探すにも祖父を安心して預けられるところでなければ。なので俺は大学に通いながら祖父の介護をすると決めたのだ。勉強しながらの介護はとても大変だった。だけど祖父と触れ合う時間が多くなったおかげで、前より祖父との距離が縮まったように思う。大学2年生の時にようやく施設が見つかり、それからは勉強に集中できた。そして大学卒業後、俺は地元企業に就職。祖父の介護施設から近い距離にあるので、帰り道に祖父の顔を見に行くことができるのがありがたい。ある日、職場の人たちとの雑談で、仕事が終わったら何してると聞かれたので、素直に祖父が入所している介護施設に行っていますと言ったところ、今時珍しい高校な孫だなぁと感心した様子で言ってもらえた。特に年齢が高い人たちからは、こんな息子が欲しかったと可愛がってもらえるようになり、おかげで結構居心地がいい。この会社に入ってよかったと思っていたのだが、はじめまして。この度中途で採用されました本田と申します。こう見えてもハーバード大卒なんですよ。よろしくお願いします。ニコニコと人好きのする笑顔で自己紹介をしたのが新しい仲間の本田さんだ。本田さんは俺の2歳年上。そしてハーバード大卒という輝かしい学歴を持っている。こんな高学歴は我が社始まって以来だと、社内は本田さんの話題でもちきりだ。ハーバード大ってどんなところなんですか？日本の大学とそんな変わらないですよ。まあ、世界中からいろいろな人が集まっているので、日本ではできない貴重な体験ができますけど。へえ、すごいな。さすがアメリカ帰りとでも言った感じで、本田さんはかなりコミュ力が高かった。入社以来、彼の周りには人だかりが絶えない。いやー、我が社にもこんな優秀な人材が来てくれるとはね。佐々木部長は
本田さんのことがお気に入りみたいで、かなり上機嫌でそう言った。実はこの佐々木部長、社長の息子なのだ。次期社長と噂されているけれど、現在は俺が所属する営業部の部長を務めている。そしてこの人は、野上も彼を見習いよ。まったく、年齢は近いのに、どうしてこうも違うかね。あはは。部長がゴミでも見るような目で俺に視線を向ける。そう、彼は俺のことを毛嫌いしているのだ。俺は部長に何もしていないのだが、他の人から聞いた話によると、野上がおじいちゃんの介護をしていたって話を聞いて、社長がうちのバカ息子はそんなことしてくれないだろうな、野上くんみたいな息子が欲しかったって言ったらしいんだ。それを聞いた部長がへそ曲げてさ、それでお前にあんな辛辣な態度らしいぞ。そうなんだ。完全に八つ当たりというか、俺には関係ない話じゃないか、と呆れてしまった。だけど、相手は部長で俺より格上。日々の嫌味に対して何も言い返すことはできなかった。そして部長が俺を嫌っていると知った本田さんは、君って公立大卒なの？三流じゃん。部長に乗っかって俺をバカにしてくるようになった。部長が社長の息子だと知り、長いものには巻かれておいた方がいいと判断したらしい。率先して俺を見下し、バカにしてくるようになったのだ。相手が部長一人だけならまだしも、まさか二人に増えてしまうとは。気がつかないうちに仕事中のため息の数が増えていった。そんなある日のこと。重要会議に俺が？そうそう、俺のサポートしてほしいんだよね。本田さんからそんなことを頼まれて、なんで俺がと首をかしげつつ了承した。この会議は部長が本田さんに頼んだもので、うまくいけば社内評価が大幅アップするだろうと言われている。評価がアップすれば昇進や昇給もあり得るだろう。本田さんは率先して俺をバカにするようになり、部長はそんな本田さんを可愛がるようになった。以前まで俺が担当していた仕事を無断で本田さんに振って評価につなげたりと、あからさまなひいきをしている。俺や周りの人たちはやれやれと呆れ気味だ。そして今回の会議はそんな部長と本田さんの独壇場。二人が敵視している俺を取り入れようとするなんて何を考えているんだと思っていたが、おい野上、この仕事片付けておけ。はい。こっちの仕事もお願いね。わかりました。何か裏があるのかと怪しんでいたが、どうということはない。単に俺をこき使いたいだけだ。面倒な仕事を俺に振るけれど、部長はそれを特に評価しない。二人にとって俺は都合のいい駒なのだ。しかし一度うなずいた仕事を途中で投げ出すわけにはいかない。日常業務をこなしつつ、二人に言われた仕事にも取り組む。場合によっては残業になることもあった。早く会議の日にならないかな。そうすればこの忙しさからも解放されるはずだ。そして会議当日。会議にはお前も参加してくれよな。いいんですか？こき使うだけ使ってあとは用なしだと思っていたのに。すると本田さんが笑顔を浮かべながらこう言った。今日まで一生懸命働いてくれただろう。会議に参加させないなんて意地悪はしないよ。そうですか。今まで散々意地悪してきたのに、と喉まで出かかったけど、無理やり飲み込む。もしかしたら俺の頑張りを見て本田さんは考えを改めてくれたのかも。本田さんが部長に俺の会議の参加を頼むと、あっけなく了承された。部長も俺の頑張りを見てちょっとは態度を軟化させてくれたのかもしれない。今までの頑張りが正当に評価されるかもと淡い期待を抱きながら会議に参加した。会議は滞りなく進んだ。俺がほぼすべての資料作りを担当したのだが、
頑張って作った甲斐があったなと胸をなで下ろす。本田さんは俺が用意した原稿を読み上げて会議を進めている。部長は横で聞いているだけ。会議も終盤に差し掛かり、このままなら無事に終わるだろうなとこっそり息をついた。しかし実はここに同席している野上くんは英語がとても得意なんです。御社は外国の方も多数在籍していらっしゃいますし、今日の会議も数名参加してくださっています。もしこれまでの内容でわからないことがあれば、こちらの野上くんが答えてくれるそうなので、遠慮なくおっしゃってください。にっこりと愛想のいい笑顔でそう言い放つ本田さん。俺は本田さんに英語ができるなんて一度も言ったことがない。驚き本田さんを見ていると、俺の耳元でこう囁いてきた。三流大卒の偉大なお話が聞きたいな。もちろん英語で。ま、三流の公立大卒じゃ英語なんて無理だろうけどな。目を見開いた俺を楽しそうに見る本田さん。本田さんの横では部長も同じような嫌な笑みを浮かべている。俺がこの会議に参加させてもらった理由がようやく分かった。みんなの前で俺に恥をかかせたいのだ。もし英語で答えられず相手に迷惑をかけたら、この2人は危機としてそれを会社に報告するだろう。俺のミスを誘って俺の足を引っ張りたいのだ。そんなくだらないことのために取引先を巻き込もうとするなんて。もしかしたら心を入れ替えてくれたのかもなんて考えた俺がバカだった。そもそもこういう人間がそう簡単に心を入れ替えられるわけがない。呆れ返った俺はニコリと笑顔を浮かべて本田さんにこう言い放った。英語で質疑応答をすればいいんですね。わかりました。そしてすくっと椅子から立ち上がり、皆さん本日はお越しいただき誠にありがとうございます。今回の会議でわからないことがあれば遠慮なくおっしゃってください。取引先のアメリカ人たちに向かって英語でこう言った。ちらりと本田さんと部長の方を見ると、これ以上ないほど驚きの表情を浮かべている。しかしそれに気づいていない取引先は、では遠慮なくこの項目の内容なのですが、それはですね。取引先と流暢な英語で会話を交わす俺。あなたはとても英語が上手なんですね。どこかで勉強を？いえ、俺の母親がアメリカ人なんです。そうなのですか。でもあなたは生粋の日本人に見えますが、日本人の父の血を濃く受け継いだみたいですね。あの浮気者の血が濃いのは嫌だけど、と思いながら苦笑いを浮かべる。そう、俺の母親はアメリカ人なのだ。10代の時、同じくアメリカ人である祖父が仕事の都合で来日。そのまま日本に永住し、父と出会い、俺を身ごもった。そして俺はパッと見少しだけ彫りの深い日本人だ。アメリカ人である母や祖父に似ていればイケメン高身長だったんですけどね。父は写真でしか見たことないんですけど、驚くほど俺とそっくりなんですよ。なので自分の顔を見たいときは鏡か父の写真を見ます。俺がちょっとしたジョークを言うと相手はクスクスと笑ってくれた。ちょっとだけ受けたみたいだ。その後も英語で質疑応答をするが、ではこの項目は？それは本田さんが担当した部分ですね。彼に聞いてみます。本田さん、この部分でちょっと聞きたいことがあるんですけど。本田さんに向かって話しかけるが、彼はなんか呼んだとわけがわからないといった顔をしている。英語で話しかけたのだが、もしかして通じていない？昨年度の海外市場のシェア率についてなんですけど。何？英語がわからないのか？いや、彼はハーバード大卒だ。そんなはずないのだが。もしかして。すみません。この項目について教えてください。それは、日本語に言い直して本田さんに聞き、それを英語に訳して取引先へ伝える。
その場では本田さんに何も追求せず、会議を平穏に終わらせることに集中した。そして会議終了後、お前英語できたのかという2人の追及を適当に交わし、人事部へ足を運んでいた。すみません。一つ聞きたいことが。どうしたんだい野上くん。人事部係長の黒田さんは、俺と同じく祖父の介護を経験した人だ。介護話で共通の話題が多く、仲良くしてもらっている。実は今日こんなことがありまして。俺が今日の会議のことを話して聞かせると、黒田さんは首をかしげる。彼の経歴はハーバード大卒って書かれていたけれど、英語がわからないっていうのはありえないよね。もしかしてハーバード大卒っていうのは嘘なのでは？うちの会社、卒業証明書の提出は義務付けてないですよね。すると黒田さんが何か考え込む様子を見せた。私は本田くんの面接を担当していないし、彼と関わる機会がないから彼のことはよく知らないけれど、君の話を聞く限りちょっと怪しいね。調べてもらうことってできますか？もちろん、もし本当にハーバード大卒が嘘だったら学歴詐称で大問題になるしね。そして黒田さんはこのことを人事部の部長に報告。人事部は改めて本田さんに卒業証明書の提出を求めたそうだが、彼はこれを拒否した。その時の挙動を怪しく思った人事部長が厳しく追及すると、実はハーバード大卒なのは嘘なんです。本当は地方の私立大出身なんです。半泣きになりながら白状した。学歴詐称が発覚し、一時我が社は騒然。学歴詐称は詐欺罪に該当するもので、俺が思っていたよりも重い罪らしい。場合によっては民事責任を問われるそうだ。しかし社長は本田さんに対して損害賠償は求めなかった。その代わり即刻クビにすることを決めた。クビになった本田さんはその後転職活動がうまくいかず、会社の前で社長を待ち伏せして、もう一度チャンスをくださいと土下座をして頼んだそうだ。しかし社長は犯罪者は雇わんと一刀両断。現在は日雇いバイトでなんとか食いつないでいるらしい。一方、今回の件で部長にも厳しい目が向けられた。というのも、俺が部長や本田さんからいびられているのを他の社員たちが人事部に報告してくれたらしい。人事から部長に事実確認が行われ、部長はこれを認める。そして社長から直々にお叱りを受け、あいつは次期社長の器じゃないと評価されたらしい。部長になってから大した功績を上げていないので、このままいけば降格や左遷などの処分もあり得るとのことだ。周りの人たちは学歴詐称の犯罪者の肩を持っていた人と部長を遠巻きにしている。俺に対する態度もあり、部長に対する目は厳しいみたいだ。部長は相当居心地が悪いそうで、降格や左遷になる前にこの会社を辞めるのではと噂されている。一方、俺は例の取引が俺の担当になって忙しい毎日を送っている。この仕事が成功すれば昇進も夢じゃないだろう。諦めずにこの会社で働き続けてよかった。これからも嫌なことはたくさんあるだろうけど、諦めずに一生懸命取り組んでいきたいと思っている。